皆さんこんにちは。権の湯結び権のゆいです。いつも動画をご覧くださいましてありがとうございます。舞踊の本を紹介するコーナー、いにしえ日記。今日はですね、ちょっと舞踊の本を離れまして、こちら相良徹先生の日本人の心と出会う、こちらの本を今回と次回2回に分けてご紹介したいと思います。舞踊は心っていうことで始まったこのコーナーなんですけども、そもそも日本人の心っていうのはどういったものなのっていうことを、その伝統を知ることで舞踊の歌詞の解釈や表現にも活かせるんではないかなと思って、この本を今回は選びました。それではまず著者の相良先生のことをご紹介したいと思います。相良先生は大正10年生まれ、そして東京大学名誉教授を務められた日本倫理思想史の権威です。日本の伝統的な倫理や思想を深く掘り下げ、本居宣長や武士道、日本人の死生観などについても多くの研究を残されています。残念ながらすでにお亡くなりになっているんですが、先生の思想は今もなお多くの気づきを与えてくれます。さて、このコーナーではいつもは本の文章の抜粋を朗読するんですけども、ちょっとこの本は内容がすごく深くてちょっと難しいので、ある部分を抜粋してご紹介するっていうのがちょっと難しかったので、私が自分なりに頑張ってまとめてみましたので、ちょっと今日はパソコンを見ながらね、ご紹介したいと思います。どうぞ最後までお付き合いください。よろしくお願いします。では今日は前半始まります。さて、まずこの本の冒頭で特に強調されているのは、日本人の心情の純粋さです。この純粋さは時代とともに形を変えながら受け継がれてきました。例えば古代には清き赤き心、中世には清直、そして近世には誠という言葉で表現されました。この伝統は現代では誠実という価値観に受け継がれています。しかしですね、近年は社会全体のモラルがちょっとごちゃごちゃしてきたり、社会の腐敗、そして残忍な事件も多いですね。そういったことを見ると、私たちの心の中にまだ純粋さは流れているんだろうかってちょっと疑問に思うこともあります。それでも日本人の心の底にはなお温かい血が流れていて、私たちには豊かな伝統が受け継がれ息づいているのだと書かれています。ここで日本人は心情の純粋さを重んじてきた一方で、人間とは何かという根本的な問いが成熟していないと指摘されていました。純粋さを追求するあまりに感情や主観にとどまりがちで、そもそも人間であるということを客観的に考える姿勢、西洋のような哲学が不足しているっていうのです。このことが現代の社会問題の根底にあるのかもしれないということでした。でですね、この本が書かれたのが1998年、今から27年前ですので、その頃よりはそういった根本的な問いは今の方が多少されてきているようにも思いますけども、確かに現代の風潮なんかを見ていても、客観的視点っていうよりも感情的な様子が見て取れるような感じがしますね。では私たちはどうすればよいのかというと、相良先生は日本人が古来から大切にしてきた大いなるものへの思いに注目してみようとおっしゃっています。大いなるものって何でしょうね。皆さんはどんなものを想像されますか？それは神仏や自然を超えたさらなる大いなるもの、その存在への敬意や畏敬の念だということです。この大いなるものに立ち返り、その中で人間の在り方を見つめ直すことが私たちの課題だと説かれていました。そしてただその伝統を守るのでなく、
それを乗り越えて未来に生かすことが重要だと強調されています。伝統の豊かさに目覚め、それをより豊かなものにしていく、これが私たち一人一人に求められていることだということです。ということでですね、ここからいよいよ本題に入ります。それではまず最初に日本人の考え方、感じ方についてまとめてみましょう。日本人は宗教的な意識が希薄な現実主義的な人間であると言われることがあるが、果たしてそうであろうか。ということでですね、私も外国に旅行に行った時などに他の国の方とお話をしていて、宗教の話になったりしたらちょっとどうやって答えたらいいのかなって困ったりした経験があるんですけども、皆さんはいかがですか？相良先生はいずれかの既成宗教、キリスト教や仏教などを信じることをもって宗教性が高いとするならば、日本人は宗教性が希薄と言えるかもしれない。でも日本人の心の底には死に対する姿勢や一種の宗教的な情操が根付いていると述べられています。この宗教的な情操とは何かというと、それは古来日本人の心の底に流れてきたもので、それが時に神道的、仏教的、儒教的な予想を持って捉えられ続けてきたということですね。この敵っていうのがミソなんですけども、日本においてのこのようなものの根底には一貫してある感じ方や考え方が流れてきたそうなんですね。そしてそれが現代においても私たちの心の底で知らず知らずのうちに息づいているっていうふうなことなんです。特に本の中で注目されていたのは、日本人が現実を超えるもの、つまり形而上的なものをどう捉えてきたかです。日本人はそういった究極的なものを無限定なものとして捉える傾向があります。さあ、現実を超えるもの、無限定なものっていうのは何やっていうふうなね、また疑問は膨らみますけども、ここで例え話がありました。古事記の神話にイザナギとイザナミが最初に産んだ子はヒルコという思わしくないものだったというふうな話がありますね。その際にこの二柱の神は天津神になぜこのようになったのかとお伺いを立てます。そうすると天津神は自らは何も答えずに占いをしてそこに示されたことの原因を二柱の神に伝えました。この神話のポイントは、占いにその意思を示した天津神よりさらに上位の神的な存在についてこの神話が全く何も語っていないという点です。これが日本人が究極的なものを無限定だとみなしてきた象徴的なエピソードだということです。このヒルコのお話は権野家の動画でも長唄七福神っていう舞踊動画をアップしましたけども、そこにも出てきましたね。この後ヒルコは船で流されていきましたね。はい。そしてね、このように日本人は昔から現実を超える何かを感じ取っていました。そしてその感覚は神話だけでなく文学や思想の中にも脈々と受け継がれています。例えば先ほどの無限定という感覚は中世に書かれた方丈記にも示されています。これは仏教的教養を持った鴨の長明が人生の無常を語ったものですが、知らず生まれ死ぬる人、いずかたより来たりていずかたへかさる。この文章は学校などで勉強した人も多いと思うんですけども、私も個人的に一番好きな古典の文章なんですね。でこの
この相良先生の本も古本屋さんで中身をパラパラってちょっと見た時にこの北条記の文章が載っていたので興味を持って購入して持って帰ったっていうのが出会いです。でこちらの北条記のこの文頭の言葉は明治の文豪夏目漱石も共感を持っていたっていうことなんですけども、これはこの世に現れては消える人間を水の泡が浮かんでは消えるっていう比喩に例えて人間の存在の無常感を描きつつ、同時にその背後に流れる水は無休に流れ続けるっていうふうに言っています。つまり人間は生まれて死んでいくけども、この人間の生死を包み越えたいわば大いなる生命としての宇宙は永遠に無休に生成するというのです。人間は宇宙の生成のエネルギーによって成り現れ、やがてまたそこに帰る存在。泡は消えても水そのものは無休に流れ続ける。この形を持たない大いなる流れこそが宇宙の生命そのもので、そしてこの生成感が日本人の心の底に深く流れているということを指摘されていました。形を持たない大いなる流れ、これが日本人の心の底にあるもの、それが現代の私たちにも深く息づいているということ。この壮大な循環を知ると自分たちの生き方にも新たな視点が生まれてくるかもしれませんね。さて次回はこれがどのように日本人の自然観や生成観と結びついて私たちの生き方や価値観に影響を与えているのか、その点についてまとめてみたいと思います。日本文化を深めていく上での気づきがあるかと思いますので、ぜひ後半もお楽しみに。それではまた。